짜잔! 이강준의 씹어먹는 일본어 씹어먹는 일본어 회화편 자 이번 시간에는요 리더가 사용하는 회화 문장을 준비했습니다 어, 매주 토요일 오전 씹어먹는 일본어 프리토킹 모임을 진행하고 있는데요 모임 중에 리더가 자주 사용하는 문장들을 오늘 정리했습니다 아 어, 그리고 혹시라도 씹어먹는 일본어 프리토킹 모임에 관심이 있으신 분들이라면 아래 설명란을 참고해주시기 바라겠습니다. 자 그렇다면 여러분들과 함께 본격적인 테스트로 실력을 점검하겠습니다. 이마가라 하지메마스! 여러분 아직도 보고만 계실 겁니까? 구독과 좋아요 그리고 소통의 댓글 지금 부탁드리겠습니다. <laughs> 연습 지금부터 시작합니다.

지지今までよく過ごされましたか今までよく過ごされましたか 、네、 お久しぶりに来られましたね。お久しぶりに来られましたね。今日も変わりなく日本語で話す練習をしましょう。 今日も変わりなく日本語で話す練習をしましょう。절대로틀리는것두려워하지마세요。絶対に間違えることを恐れないでください。絶対に間違えることを恐れないでください。틀리더라도말해보는것이중요합니다。間違ったとしても話すことが重要です。 間違ったとしても話すことが重要です。今日のテーマは幸せです。今日のテーマは幸せです。瞬間皆さんの幸せだった瞬間などを話してください。皆さんの幸せだった 瞬間などを話してください。今日の集まりの順序について。説明いたします。今日の集まりの順序について。説明いたします。今日の集まりは日本に住んでいらっしゃる。 方々も参加してくださいました。今日の集まりは日本に住んでいらっしゃる方々も参加してくださいました。初,もお各初めて来られた方もいるので各自簡単に自己紹介を先に始めます。初めて来られた方もいるので 各自簡単に自己紹介を先に始めます。そして、主題別に皆さんの経験なども日本語で話してみましょう。そして、主題別に皆さんの経験なども日本語で話してみましょう。

1>, 1分ほどお時間を差し上げますので、1分間お話しください。1分ほどお時間を差し上げますので、1分間お話しください。じゃあ、그럼、してみましょうか。それでは誰が先にしてみましょうか

どのぐらい日本語を勉強しましたかまだたくさん足りないです。まだたくさん足りないです。拍手,拍手をお願いいたします。 拍手をお願いいたします。大だな話でした。素晴らしいお話でした。素晴らしいお話でした。次は誰が話しますか？次は誰が話しますか？어떠세요？どうですか？ どうですかいいやげでへ、おけせんがかせよ。このお話に対して、どう考えますかこのお話に対して、どう考えますかまざよ。ちょどくるけせんがけよ。そうです。私もそう思います。そうです。私もそう思います。 私もそういうときがありました。私もそういう時がありました。集まりに参加してくださり、ありがとうございました。

일본어 토킹 모임 공지는 카페를 참고해 주세요. 日本語のトーキング界のお知らせはカフェを参考にしてください。日本語のトーキング界のお知らせはカフェを参考にしてください。 그리고 오늘 대화하면서 말하지 못했던 문장이나 단어들은 카페에 올려 주세요.

배운 내용을 점검해 볼까요? 여러분, 만나 뵙게 되어 반갑습니다.皆様お会いできて嬉しいです。皆様お会いできて嬉しいです。 오늘도 함께 이 시간을 보낼 수 있어서 정말 기쁩니다.今日も一緒にこの時間を過ごすことができて嬉しいです。 今日も一緒にこの時間を過ごすことができて嬉しいです。지지今までよく過ごされましたか今までよく過ごされましたかおんまれお셨네お久しぶりに来られましたね。お久しぶりに来られましたね。

恐れないでください。틀리더라도말해보는것이중요間違ったとしても話すことが重要です。間違ったとしても話すことが重要です。오늘의주제는행복입니今日のテーマは幸せです。今日のテーマは幸せです。 皆さんの幸せだった瞬間などを話してください。皆さんの幸せだった瞬間などを話してください。ささい今日の集まりの順序について説明いたします。 今日の集まりの順序について説明いたします。今日,今日の集まりは日本に住んでいらっしゃる方々も参加してくださいました。今日の集まりは日本に住んでいらっしゃる方々も参加してくださいました。 처음 오신 분들도 있기 때문에 각자 간단하게 자기 소개를 먼저 시작하겠습니다. 라레타모이각 간단히 지쇼이사하지마스라레타모이각 간단히 지쇼이사하지마스 그리고 주제별로 여러분의 경험을 일본어로 이야기해 보죠. そして、主題別に皆さんの経験なども日本語で話してみましょう。そして、主題別に皆さんの経験なども日本語で話してみましょう。進行の途中でわからない文章とか理解できないことがあったらすぐ言ってください。 進行の途中でわからない文章とか、理解できないことがあったら、すぐ言ってください。一分,分,分ほどお時間を差し上げますので、一分間お話しください。一分ほどお時間を差し上げますので、一分間お話しください。 じゃかそれでは誰が、先にしてみましょうか。それではが、先にしてみましょうか。がるかがにしましょうか。 私が先にしましょうか。本当に日本語が上手ですね。本当に日本語が上手ですね。얼마나日本語をどのくらい日本語を勉強しましたか。どのくらい。 日本語を勉強しましたか아직많이부족해요。まだたくさん足りないです。まだたくさん足りないです。拍手,拍手をお願いいたします。拍手をお願いいたします。 すばらしいおなしでした。す晴らしいおはでした。素晴らしがお話でした次し。次は誰が話しますか次は誰が話しますかおとせよ。어떠세요 どうですかどうですかいいこのお話に対して、どう考えますかこの話に対して、どう考えますかそうです。私もそう思います。 そうです。私もそう思います。私もそういう時がありました。私もそういう時がありました。あまりに参加してくださり、ありがとうございました。 集まりに参加してくださり、ありがとうございました。皆さんのおかげで楽しい時間になりました。皆さんのおかげで楽しい時間になりました。各自今日の集まりの感想を 述べて終わります各自今日の集まりの感想を述べて終わります日本語のトーキング会のお知らせはカフェを参考にしてください日本語のトーキング会のお知らせはカフェを参考にしてください 오늘電話하면서말하지못했던문장이単語들은カフェおりゃ주세요そして今日会話しながら言えなかった文章や単語をカフェに載せてください。そして今日会話しながら言えなかった文章や単語をカフェに載せてください。지지頭の中から消える前に必ず書いてください。 頭の中から消える前に必ず書いてください。그럼それでは皆さん、来週にまた会いましょう。それでは皆さん、来週にまた会いましょう。登録といいねそしてコメントをお願いいたします。 등록, 좋아요, 그리고 댓글 부탁드립니다. 실전 테스트. 여러분 만나뵙게 되어 반갑습니다. 오늘도 함께 이 시간을 보낼 수 있어서 정말 기쁩니다. 지금까지 잘 지내셨나요? 오랜만에 오셨네요. 오늘도 변함없이 일본어로 말하는 연습 해 볼게요. 절대로 틀리는 것 두려워하지 마세요. 틀리더라도 말해 보는 것이 중요합니다. 오늘의 주제는 행복입니다. 여러분의 행복했던 순간들을 이야기해 주세요. 오늘 모임 순서에 대해 설명해 드릴게요. 오늘 모임은 일본에 살고 계신 분들도 참여해 주셨습니다. 처음 오신 분들도 있기 때문에 각자 간단하게 자기소개를 먼저 시작하겠습니다. 그리고 주제별로 여러분의 경험을 일본어로 이야기해 보죠. 진행하는 도중에 모르는 문장이나 이해 안 되는 것이 있다면 바로 말씀해 주세요. 1분 정도 시간을 드릴 테니 1분 동안 말씀해 주세요. 자, 그럼 누가 먼저 해 볼까요? 제가 먼저 할까요? 정말 일본어를 잘하시네요. 얼마나 일본어를 공부하셨나요? 아직 많이 부족해요. 박수 부탁드려요. 대단한 이야기였습니다. 다음은 누가 이야기하실래요? 어떠세요? 이 이야기에 대해 어떻게 생각하세요? 맞아요 저도 그렇게 생각해요. 저도 그런 적이 있었습니다. 모임에 참여해 주셔서 감사합니다. 여러분 덕분에 즐거운 시간이 되었습니다. 각자 오늘 모임 소감을 말하고 마치겠습니다. 일본어 토킹 모임 공지는 카페를 참고해 주세요. 그리고 오늘 대화하면서 말하지 못했던 문장이나 단어들은 카페에 올려 주세요. 머릿속에서 지워지기 전에 꼭 적어 주세요. 그럼 여러분 다음 주에 또 뵐게요. 구독과 좋아요 그리고 코멘트 부탁드립니다. 여러분 수고 많으셨습니다. 틀린 부분들은 다시 한번 반복 연습 잊지 마시길 바라겠습니다. 일본어를 자유롭게 씹어먹는 그날까지, 씹어먹는 일본어는 여러분과 계속됩니다. 쭉.